ご視聴ありがとうございます。主役屋の花澤です。ちょっと季節感を出そうかなと思ってこのような格好をさせていただきました。皆様クリスマスの予定は入っていらっしゃるんでしょうか。良いクリスマスをお過ごしください。今日12月16日なんですけれども、おかげさまでリラクヤは12周年12歳になりました。ありがとうございます。これだけのね、長い期間続けてこられたのは本当にご利用くださった、支えてくださったお客様のおかげです。 YouTube の方でもいろいろとこう応援してくださったり、アドバイスをしてくださったり、非常に励みになっております。皆様ありがとうございます。まだまだ至らない身ではありますが、どうぞ今後もお付き合いいただければと思います。それとですね、年末年始のご案内をさせていただきます。年末は12月27日金曜日までの営業です。年始は1月の6日月曜日から営業を再開いたします。その間は保育園がお休みなので、リラクヤは、お休みさせていただきます。できれば動画の方はなるべくあまり開けずに上げていきたいと思っております。今月中もまだ何本か出せるかと思いますので、楽しみにしていただけたら幸いです。リラクヤの営業につきまして補足をさせていただきます。基本的に電話の受付はしておりません。一人でやっておりますのと、家のことですとか、お客様に入っている時にちょっと他の電話に出れないっていうのがあったりして、今何度か言ってるんですけれども、電話ですとちょっと正確な情報が伝わりづらかったりですとか、お客様以外からもいろいろとお電話がかかってきてしまうっていうことがありましたので、現在基本的に緊急連絡のみで電話は残してあるような形ですので、ご理解願います。現在多くのお客様からご予約いただいておりまして、また1日に3名様までということと、1日に取れる新規の方はお一人までっていうふうにこうちょっと制限をかけておりまして、ご予約ができるのは、まず新規の方ですと2週間先まで、リピーターの方、すでにご来店されたことがある方でも1ヶ月程度まで先で、すごく来る方、常連様の場合は1ヶ月半ぐらい先までお取りすることもあるんですけれども、基本的には1ヶ月以内ぐらいでお願いしております。今月中も、年始についても、まあ、半ばぐらいまではほぼ満席となっておりまして、新規の方をお受けできない状態です。お待ちになっている方には申し訳ないんですけれども、もし空きがあればレゼルバの方で、枠が表示されますので、そちらからよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。この動画が良かったらグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いいたします。 See you.